皆さん、こんにちは。今日は日本の小学校について興味深いお話をします。日本の小学校には外国の人が驚くことがたくさんあります。子供たちが学校を掃除する。子供たちだけで学校に歩いていく。全員が同じカバンを持っている。なぜ日本ではこうなったのでしょうか。その理由と歴史をこれからお話しします。日本の教育の考え方がわかると思います。1、外国人が驚く日本の小学校。日本の小学校には外国の人から見ると不思議なことがたくさんあります。まず、掃除です。日本の小学校では子供たちが自分で学校を掃除します。教室だけではありません。廊下も階段もトイレも掃除します。毎日お昼ご飯の後に15分から20分くらいみんなで掃除をします。外国では掃除をする人がいることが多いそうです。だから子供が自分で掃除することに驚く人が多いのです。次に給食です。日本の小学校ではお昼ご飯は給食といって学校が用意します。面白いのは子供たちが自分でご飯を配ることです。給食当番という役割があります。白い服を着てみんなのご飯を配ります。食べる前には全員でいただきますと言います。食べ終わったらごちそうさまでしたと言います。そして通学です。日本では6歳や7歳の子供が親と一緒ではなく子供だけで学校に行きます。歩いていく子供が多いです。これを見て日本は安全なんだねという外国の人がいます。またランドセルも有名です。ランドセルというのは日本の小学生が使う四角いカバンです。革でできていてとても丈夫です。6年間同じものを使います。最近は外国でも人気があって大人がファッションとして使うこともあるそうです。最後に上履きです。日本の学校に入るとき、外の靴から上履きに履き替えます。上履きというのは学校の中だけで履く特別な靴のことです。靴を入れる棚を下駄箱と言います。日本人は昔から家の中では靴を脱ぎます。学校も同じ考え方なのです。皆さんの国の学校にはこういう習慣はありますか？ 2. なぜこうなったのか。これらの習慣はいつどうやって始まったのでしょうか。日本の学校の歴史は今から約150年前に始まります。明治時代という時代です。その頃、
日本は外国の新しい考え方をたくさん取り入れました。学校の制度もその一つでした。ランドセルの歴史は面白いです。もともとはオランダの言葉でランソルと言います。兵士が荷物を入れるカバンのことでした。1887年にある有名な学校で使われるようになりました。その時、お金持ちの家の子供も、そうでない家の子供も、同じカバンを使いました。学校ではみんな平等という考え方があったからです。給食も古い歴史があります。1889年に山形県というところで始まりました。最初はお金がなくてお昼ご飯を持ってこられない子供のためでした。それ以降、すべての子供が同じご飯を食べるようになりました。これも平等の考え方です。掃除の習慣には日本の宗教の影響があります。日本には昔からきれいにすることは良いことという考え方がありました。お寺やお宮で掃除は大切な修行でした。修行というのは心を強くするための練習です。この考え方が学校にも取り入れられたのです。上履きの習慣は日本の家の文化と同じです。日本では昔から家に入るとき靴を脱ぎます。外と中を分けているのです。学校も中だから外の靴は脱ぐのですね。皆さんの国では学校でみんなが同じものを使う習慣はありますか？ 3. 日本人はどう思っているか。日本人にとってこれらの習慣は当たり前のことです。特別なことだとは思っていません。でも最近、外国のニュースで取り上げられて、日本だけの文化なんだと気づく人もいます。良い点もたくさんあります。まず、責任感が育ちます。責任感というのは、自分の仕事をきちんとやる気持ちのことです。掃除や給食当番をすることで、自分たちの場所は自分たちできれいにする。という気持ちが育ちます。協力することも学べます。掃除は一人ではできません。班という小さなグループで役割を分けてやります。みんなで協力しないと終わりません。でも問題もあります。私が子供の頃、トイレの掃除はとても嫌でした。誰でも使う場所を子供が掃除するのは大変なことでした。給食にも問題があります。昔は全部食べなさいという指導がありました。先生は食べ物に感謝しなさいと言っていました。でも苦手なものがある子供はとても苦しみました。お昼休みが終わっても、授業が終わっても、食べ終わるまで残される子供もいました。
私もパンが苦手で困ったことがあります。今では、これはやりすぎだという声もあります。教育だと思っていることが、実は子供を苦しめているかもしれません。ランドセルについても考え方が変わってきました。昔は男の子は黒、女の子は赤と決まっていました。違う色を持つことはおかしいと思われました。私も子供の頃、みんなと同じでないといけないと感じていました。今思うと、みんな同じという考えに縛られていたのかもしれません。縛られるというのは自由がないことです。大人が良いことだと信じていることが本当に子供のためになるのか、考えてみる必要がありますね。皆さんの国では学校で厳しいルールがありますか？ 4. 日本の小学校の一日。では、日本の小学生の一日を見てみましょう。朝、子供たちは集団登校で学校に行きます。集団登校というのは、近くに住んでいる子供たちがグループで歩いていくことです。1年生から6年生までの子供が一緒に歩きます。6年生の子供が小さい子供の面倒を見ます。面倒を見るというのは、助けてあげることです。もし学校を休むときは、友達に連絡帳を渡します。連絡帳というのは、先生と親が連絡するためのノートです。友達がそれを先生に届けます。電話ではなく、子供同士で連絡するのです。今ではアプリを活用することもあります。学校に着いたら、下駄箱で靴を履き替えます。上履きは学年によって色が違います。私の学校では、入学した時の色を6年間ずっと使いました。体育館で運動するときは、また別の体育館シューズに履き替えました。お昼になると、給食の時間です。給食当番の子供が白い服を着ます。給食室からご飯を運んで、みんなに配ります。みんなでいただきますと言って、食べ始めます。給食が終わると、掃除の時間です。班ごとに場所を分けて、教室や廊下を掃除します。ほうきで床を掃いて、雑巾で拭きます。雑巾というのは、床を拭くための布です。日本の子供たちは、こうやって毎日いろいろな仕事をしながら学校生活を送っています。皆さんの国の学校では、一日をどう過ごしますか？ 5. 変わりゆく日本の学校。最近、日本の学校も少しずつ変わっています。ランドセルの色は、今ではたくさんあります。紫、水色、茶色など、
好きな色を選べます。みんなと同じではなく、自分らしさを大切にする考え方が広がっています。でも、新しい問題もあります。ランドセルが重くなっているのです。教科書が増えたり、タブレットを持って行ったりするので、4キロ以上になることもあります。体が小さい子供には大変な重さです。ランドセル症候群という言葉もできました。体や心に負担がかかることを表しています。だから最近は、教科書を学校に置いておく置き勉を認める学校も増えています。上履きの制度も変わりつつあります。東京の一部の学校では、上履きをやめたところもあります。子供が増えて、下駄箱を置く場所が足りなくなったからです。給食の指導も変わりました。全部食べなさいという指導は、今ではあまりしません。苦手なものは残してもいいという学校が増えています。子供を苦しめる教育は良くないという考え方が広がっています。日本の学校文化は海外でも注目されています。2018年のサッカーの大会で日本のファンがスタジアムを掃除しました。これは世界中でニュースになりました。日本人は子供の頃から掃除をするからだと言われました。でも、日本のやり方がすべて正しいわけではありません。良い点もあれば、問題もあります。大切なのは、いろいろな国のやり方を知って、何が本当に子供のためになるか考えることですね。皆さんの国の学校にも、良い点と問題点があると思います。ぜひ教えてください。今日は日本の小学校についてお話ししました。掃除、給食、通学、ランドセル、上履き。どれも日本では当たり前ですが、外国の人から見ると珍しいことがあったでしょうか。責任感や協力する心を育てる良い面があります。でも、子供を苦しめる面もあるかもしれません。皆さんはどう感じましたか？皆さんの国の学校と比べてみてください。どんな違いがありますか？日本の学校の話を聞いて、皆さんの国の良いところにも気づくかもしれませんね。お疲れ様でした。最後まで見てくれてありがとうございました。今日の動画はいかがでしたか？動画の感想や意見をぜひコメントで教えてください。また、動画を作る励みになるので、グッドボタンとチャンネル登録、ハイプをよろしくお願いします。それではまた次の動画をお楽しみに。